ゆっくりしていってね。今ツイッターでは、30ミニッツミッションズの企業ロゴが流行ってるんだにょん。面白いことを思いつく人っていうのはたくさんいるんだぜ。どれもすごく上手で、いろんな企業ロゴ見てるのも楽しいんだにょん。それじゃ、私たちは皆さんの作品を紹介していこうぜ。お待たせしましたにょん。では、今回最初の作品、こちらだぜ。なんだか、すっごい迫力なんだにょん。ライオンカイザー、という機体だそうだぜ。まるで勇者ロボのグレート合体なんだにょん。それらしいエッセンスはふんだんに詰め込まれてるぜ。だが戦いはせず、行動不能に陥らせ去っていくんだぜ。何者だにょん。では、次の作品、こちらだぜ。お、これは戦闘機かにょん。アルト飛行タイプを改造した、試作型エグザビークルなんだそうだぜ。早くもエグザビークルを作成したんだにょん。長距離狙撃アーマーのシールドは、機種にもってこいだぜ。時代を先取りだにょん。それじゃ、次の作品こちらだぜ。なんか、やたら感じ悪いアルトだにょん。タイトルは、モルモットの怒り。整備士の間では問題児の、テストパイロットなんだそうだぜ。何をそんなに怒ってるんだにょん。ピンチに増援の来るのが遅かったみたいな感じだぜ。ではでは、次の作品こちらだぜ。大迫力の大きなメカを背負ってるにょん。アルト・インベル、という特殊部隊の隊長機で、あらゆる戦況に対応するために多数の兵器を装備しているんだぜ。アルト自体もすっごく改造されてるにょん。この情報量の多さ、熱い思いも詰まってそうだぜ。それじゃあ、今回最後の作品こちらだぜ。迫ってくるような大きな右腕がすごいにょん。単独で行動する、傭兵のポルタノバという設定だそうだぜ。ひび割れた地面の演出も相まって、大迫力だにょん。作的に砲撃、格闘戦、何でもこなすスペシャル機なんだぜ。といったところで、今回は以上だぜ。なんか暖冬だったのに急に寒くなってきたんだにょん。寒くても換気はちゃんとするんだぜ。このタイミングで旧キットを作り始めたウプ主が一番気をつけるんだにょん。健康あってのプラモ作りなんだぜ。風やウイルス対策も忘れずにだにょん。チャンネル登録も忘れずにだぜ。それじゃあ、また、会おうぜ。